ここは相変わらずヒューマ嫌いが激しいわね。でもなんか前と少し違うような気がするんですけど。そうよね、なんだかガジマ同士もうまくいってないみたい。とにかくドバル酋長に話を聞いてみよう。ひとまず酋長の話を聞いてみよう。ドバルさんに会って話を聞いてみようよ。各地で種族間の争いが起こっているのは知っている。だが驚くことではなかろう。この村へもヒューマの族が現れたり、軍が兵士を駐留させろと言って圧力をかけてくるようになった。軍の将軍ミルハウスとはヒューマだ。奴はこの村をも支配下に置こうと考えたのだろう。しかしミルハウスとはそのような人物では。ヒューマの肩を持つのか。あの男の評判を知らないのか。評判？奴は争いが起こると必ず現れ、有無を言わさず関係者を捕らえて投獄する。そしてその土地に軍を駐留させるのだ。これは奴によるヒューマ支配国家への第一歩だと俺は考えている。しかし。そう、しかしだ。あんたのようにミルハウストやヒューマをかばおうとする者がいる。このままでは村の秩序は乱れ、ヒューマにつけ入られてしまう。故に俺は村の者たちを姿ごとに分け、階級を作ることでキリスト秩序を保つことにしたのだ。それで村はうまくいっているのですか？もちろんだ。姿で分けたと言ったが、あんたたちは皆ガジマじゃないのか。何が言いたい？姿が違っても同じガジマなら、俺たちヒューマはなぜガジマじゃないんだ？あんたの言う種族とは何だ？ヒューマにそんなことを言われる筋合いはない。出て行け、今すぐこの村から。どうする？このまま他の町に行っても大丈夫なの？どうする？他の町に行くか？だがこの村はこの村で問題があるようだが。どうしましょうか。種族間の争いはないみたいですけど、ガジマ同士での争いはあるみたいだし。でもよ、こう取り付く島もないんじゃな。何かあったのかな。行ってみようよ。騒ぎが起きてるみたいですね。行きましょう。二級民だったら俺たち優良民の言う通り、さっさと子供を探しに行けよう。なんですって？あんたの娘もそうやって階級を盾にうちの坊やをたぶらかしたんでしょうに。この毛むくじゃらめが。優良民に盾つくつもりならドバル様に言いつけるぞ。よせ、同じガジマ同士で争ってどうするんだ。ヒューマは引っ込んでて。いい加減にしろ。事情は分からんが、子供がいなくなったようだな。争う前に探しに行くべきではないのか。子供を探しに行ってる間に、この二級民どもは俺たちの悪い噂を広めて階級を入れ替えるつもりなのさ。あんたたちこそ私たちを村から追い出すつもりなんでしょ。だったら一緒に行けばいいじゃねえか。誰がこんな二級民と。私だって。もういい、俺たちが探しに行く。おう、ビグ、ナイスなアイデアだぜ。あんたらはそうやって一生喧嘩してな。角のあるガジマが特等民、羽のあるのが優良民、その他が二級民ということか。それでヒューマが劣等民だとさ。じゃあ私はどうなのかしらね。聞いてみるか、酋長に。団結のためと言っていたが、あまりうまくいっていない感じがするが。キューバしのぎの階級制など誰も受け入れられない。いずれ破綻するだろうな。あ、いたよ。あなたたちピピスタから来たのよね。そうだけど。何？
お前たちがいなくなって村は大騒ぎになっている。すぐに戻ろう。やだ。どうして？だってお家に帰ったらレイと遊べなくなるもん。私も嫌よ。みんな怒ってばっかりで村にいても楽しくないもん。だから僕たち聖なる鳥様にお願いしようと思ってここに来たんだよ。みんなが仲良くなりますように、レイと一緒に遊べますようにって。あなたたちの気持ちはよくわかったわ。でもね、お父さんやお母さんを心配させるのはよくないと思うの。お祈りするのも悪くないけど、あなたたちの気持ちを村のみんなに伝えたらどうかしら。え？どうすればいいの？あなたたちが仲良くしてること、どんな姿をしてても仲良くできることを教えてあげればいいのよ。どうする？レイ、お姉さんの言う通りにやってみようよ、トッポ。うん、そうだね。いつも一緒に遊びたいもんね。頑張って。私たちも応援するから。さあ、ピピスタへ帰りましょう。うん。クレア。うん。急いでピピスタへ戻ろう。村も大騒ぎだろうからな。まったく、子供が仲良く遊ぶこともできないなんて信じらんねえよ。大人の都合で振り回されるのはいつも子供だ。でもその大人たちも階級制度なんてわけのわからないものに振り回されてるわ。一概に誰が悪いかなんて言えないってことか。いや、子供の笑顔を奪う大人は間違っているさ。そっか、そうだよな。ピピスタに帰るぜ。みんな全速力だ。まったく、下等なケムグジャラなんかと遊ぶからこんなことになるんだ。いいか、もう二度と二級民の子と遊ぶんじゃないぞ。でも私、何を言ってるのかしら。階級がなければ何もできない羽まみれのくせに偉そうに。羽まみれなんかと遊ぶなんて、こっちこそやめさせるわ。トッポ、羽まみれの子なんかと仲良くしちゃダメよ。でも僕、もうもう嫌、嫌だったら嫌だ。ねえ、どうして、どうしてトッポと遊んじゃいけないの？私たちはただ前みたいに仲良く遊びたいだけなのに、どうしていけないの？ダメなものはダメなんだ。ケムクジャラと俺たち有料民では能力も美しさも格段に違うだろう。羽がいけないの？羽のせいで合わせてくれないの？だったらこの羽なくなっちゃえ！あの子、翼を切るつもりよ。よせ。こんな風に子供を追い詰めて、あんたたちは恥ずかしくないのか？黙れ、ヒューマ。ヒューマ、ガジマ、あんたらの言う種族ってなんだ？姿の違いがそんなに大きなことなのか？何の騒ぎだ？ドバル酋長、あんたは言ったな。違う種族がいるから争う、交わらずに生きるしかないと。だが今のこの状況は何なんだ？同じ種族で争っているじゃないか。あんたらの守りたい種族ってなんだ？なんかみんなシュンとしてたね。でもピピスタの人たちも種族についていろいろ考えることができたんじゃないでしょうか。ああ、俺たちはできるだけのことをした。あとは彼ら自身が考え、解決の道を見つけるしかない。よっしゃ、他の町へ行こうぜ。ベイク、どうした、クレア。ううん、なんでもない、なんでもないけど、でももし悩みとか困ったことがあるなら何でも言ってね。心配するようなことは何もないさ。俺たちも行こう。